された舞台を駆け抜け頂点に立つのはどの馬か。いよいよ発走です。スタートしました。勢いよく飛び出したのはモリアーナ、マスクとディーバ、この馬も好スタートを切りました。コンクシェル前へ行きます。先手を取ったのはコンクシェル、その外からフィアスプライド、マスクとディーバ、すぐ後ろその外にルージュエバイユ、その後ろにモリアーナ、内を通ってアスコルティアーモ、コスタボニータ、この馬もこのグループ、外を通ってブレイディーベーグ、すぐ後ろにフィールシンパシー、外にはルージュリナージュ、ラベル、それに続きます。内からシンティレーション、その外にハーパー。ここまでほぼ平均ペース、展開への影響はなさそうです。先頭から最後方までおよそ8馬身、各馬一塊です。この辺りで各馬大ケヤキの向こう側を通過。先頭は依然としてコンクシェル、2番手はフィアスプライド、マスクとディーバ、3番手4コーナーカーブから直線コースに向きました。先頭に立つのはコンクシェル、しかし後ろとの差はわずか。これはどうだ。外から接近ブレイディーベーグ、先頭にコンクシェル、外にはブレイディーベーグ、200を切った。先頭を入れ替わってブレイディーベーグ、ハーパー食らいつく。先頭はブレイディーベーグ、ブレイディーベーグ、ブレイディーベーグ、勝ちました。2着争いを制したのはコスタボニータ、ブレイディーベーグ、見事このレースを制しました。スタートしました。好スタートを決めたのはフィアスプライド、モリアーナ、この馬も好スタートを切りました。ダッシュをつけてフィアスプライド行きました。先手を取ったのはコンクシェル、アスコルティアーモ、すぐ後ろこれに続くのがコスタボニータ、外にはルージュエバイユ、その後ろにモリアーナ、フィールシンパシー、そのうちに続いています。ここにマスクとディーバ、すぐ後ろにルージュリナージュ、内を通ってブレイディーベーグ、この位置にハーパー、隣にはラベル、内からセントカメリア、その後ろにドゥーアイズ。ここまでほぼ平均ペースで進んでいます。先頭から最後方までおよそ8馬身、各馬一塊です。この辺りで各馬大ケヤキの向こう側を通過。ここでアスコルティアーモ先頭に変わりました。外を通ってコンクシェル、さらに外からフィアスプライド、さあ直線に入りました。これからの勝負、一番前にはアスコルティアーモ、外からフィアスプライド、先頭コンクシェル、先頭を捉えるか。マスクとディーバ上がってくる。フィアスプライド先頭、残り 200m、 コンクシェル必死に追いすがります。マスクとディーバ先頭、ドゥーアイズ食い下がる。マスクとディーバ、マスクとディーバ勝ちました。2着争いを制したのはドゥーアイズ、3番手にはブレイディーベーグ、マスクとディーバ見事このレースを制しました。スタートしました。コンクシェル好スタートを切りました。コスタボニータこの馬も好スタートを切りました。コスタボニータこの辺りも前へ行きます。先手を取ったのはコスタボニータ、コンクシェル、それに続いていますフィアスプライド、それに続きます。その隣にアスコルティアーモ、その外からルージュエバイユ、内からはフィールシンパシー、並んで11番、マスクとディーバ、ここにルージュリナージュ、その後ろからはラベル、すぐ隣にモリアーナ、青の帽子ハーパー、その後ろ内を通ってシンティレーション。少々スローペース、後方の馬は届くでしょうか。先頭から最後方までおよそ8馬身、各馬一塊です。各馬大ケヤキを通過。さあ先頭は依然として2番、コスタボニータ、2番手はコンクシェル、フィアスプライド、3番手この辺りで後続がぐんぐん追い上げていきます。4コーナーカーブから直線コースに向きました。コスタボニータ先頭です。しかし後続はすぐ後ろ、しのぎ切れるか。外から接近フィアスプライド、一番前にはコスタボニータ、残り 200m を通過して最後の追い比べ、先頭はハーパー、2番手はフィアスプライド、ハーパー、ドゥーアイズ、2着に入ったか。勝ったのはハーパー、このレースを制したのはハーパー。スタートしました。コンクシェル、これはいいスタートを切りました。綺麗なスタートを切りました。コンクシェル前へ行きます。コンクシェル先手を取りました。アスコルティアーモ、それに続いています。その後ろにコスタボニータ、フィアスプライド、この馬もこのグループ、その外にルージュエバイユ、内からフィールシンパシー、外を通ってマスクとディーバ、隣にはルージュリナージュ、ブレイディーベーグ、そのうちに続いています。その隣にラベル、内を通ってハーパー、モリアーナ、すぐ後ろ内からはセントカメリア。少々スローペース、後方の馬
馬は届くでしょうか。先頭から最後方までおよそ8馬身、各馬一塊です。オーケー機を通過していきます。先頭は依然としてコンクシェル。さらにリードを広げました。2番手はフィアスプライド、ルージュエバイユ。3番手、さあいよいよ直線の攻防、先頭を行きますコンクシェル、2馬身ほどのリード。しかし後続の手応えもいい。マスクとディーバ、手応えは悪くない。先頭に立つのはコンクシェル。残り 200m を通過して、マスクとディーバ先頭を奪った。コスタボニータ追いすがる。先頭はマスクとディーバ、マスクとディーバ、コスタボニータ2着に入ったか。3番手にはブレイディベーグ、勝ったのはマスクとディーバ。このレースを制したのはマスクとディーバ。スタートしました。各馬揃ったスタートです。さあ前に行くのはどの馬か。コンクシェル前に行きそうです。コンクシェル先手を取りました。これに続いてアスコルティアーム、すぐ隣にコスタボニータ、その外からフィアスプライド、外を通ってルージュエバイユ、内からはフィールシンパシー、緑の帽子マスクとディーバ、その後ろこの位置にブレイディベーグ、ルージュリナージュ、すぐ後ろその後ろからはオリアーナ、シンテレーション、そのうちに続いています。隣にはセントカメリア、ここにつけたのがハーパー。ここまでほぼ平均ペースです。先頭から最後方までおよそ8馬身、各馬一塊です。各馬大欅を通過。さあ先頭はまだ3番コンクシェル、フィアスプライド追い上げてきた、ルージュエバイユ3番手。この辺りで後続がぐんぐん追い上げていきます。4コーナーカーブから直線コースに向きました。先頭に立つのはコンクシェル、1馬身から2馬身引き離す。フィアスプライド2番手、手応えはどうか。ブレイディベーグ外から伸びてきます。残り 200m を通過して、一気に捉えるか。ドゥーアイズ、マスクとディーバ追いすがる。ドゥーアイズ差し切った。ドゥーアイズ、ドゥーアイズ1着、2着は微妙です。勝ったのはドゥーアイズ。このレースを制したのはドゥーアイズ。